Anniversary player 5th anniversary. はい、こんにちは、こんばんは、シャダケです。今回はですね、撮影日がね、28日で、アップロードが29日。そんで、ね、明日のイベント予想をしてくるんですけれども、明日のね、イベント予想をしていくんですけれども、第2弾は、まあ、来ることはね、5周年の生放送で言われていたんですけども、イベントね、告知されております。一体何が来るのか予想していきましょう。そしてですね、ワールドスターセレクションがあるんですけども、今回3名が追加。そのですね、秋山選手と山口選手について、能力が判明した。秋山選手はセーブなんですけれども、山口選手は一体どこで出るのか、それも判明したということで、ちょっとね、見ていこうかなと思います。はい、ということでですね、お知らせの方に来ました。撮影日はね、28日なんですけど、まあ、特に変わったことはないかな。こちらですね、昨日のね、サムネ画像になりまして、11月にやるべきこと。これね、かなり重要だと思うので、ぜひとも見てない方は見てください。そして明日ね、昨日でも言ったんですけど、マンスリーが来ます。自チーム確定。こちらね、多分5周年の画像があるんですけども、自チーム確定。まあ、これはね、明日かな。これはですね、明日ね、アニバーサリーのガチャ引くんですけども、動画の序盤にて、どこのね、球団で引くべきなのか、まあ、パッとね、まとめていこうかなと思います。特にですね、まあ、変わったことがないということで、まあ、ワールドさんについてね、話していこうかなと。はい、ということで、選手画面の方に来まして話していきたいんですけれども、まあ、秋山選手と山口選手が判明した。それはですね、どこの情報なのか。こちらですね、プロスピ2019の方で先にね、追加されておりました。秋山選手、山口選手をね、紹介する前に結構ね、気になった特殊能力がありまして、こちらね、画像なんですけれども、巨人の増田選手になります。まあ、弾道からね、バーって見ていくんですけれども、特殊能力に、神の手と、なんやのこれと。いや、これね、見たときに、なんと思ったんですけれども、なんか神の手、走塁時にですね、ヘッドスライディングをしたときに、まあ、キャッチャーはですね、まあ、大体手あたりぐらいかな、まあ、そこをね、まあ、抑えるんですけれども、その時の手がですね、神になるというね、まあ、特殊能力なんですけれども、まあ、かわすのがですね、めちゃめちゃうまいということが、まあ、書かれておりました。それがですね、特殊能力、神の手。これですね、プロスピエースでもね、特殊能力としては来てほしいかなと、代打の神様というものがあるので、まあ、特殊能力、神の手ありなんじゃないのかなと、まあ、走塁のスペシャリストに対しての特殊能力。神の手というね、まあ、すごい特殊能力がありましたというのは話は置いといて、こちらね、まあ、ワールドスカウトの画像になるんですけども、2020ワールドスカウト第1弾、ダルビッシュさんと平野さん、これね5名来ておりまして、次のね画像になるんですけども、秋山選手と田中選手、まあここからね分かることがありまして、5名で構成されていると。多分ですねワールドスター第2弾もありまして、その時にですね、まあ、5名第1弾出してるということであれば、まあ第2弾も5名、まあその5名は誰なのか、筒香さん、大谷さん打者、大谷さん投手、そして菊池さん、前田さん、第1弾が5人構成であれば第2弾も5人構成、プロスピでまあ大体ね2人ずつ来るんで、プロスピはですね、まあ、そのままね5弾構成で、来るんじゃないのかなと。そしてです、秋山選手のね能力見ていくんですけど、こちらにプロスピ2019ドリームキャラバンっていうものがありまして、ドリームリーグかな、まあこれがありまして、このねドリームリーグはなんかめちゃめちゃね補正がかかっておりまして、まあセンター枠99、まあこれはですねプロスピエースではないんですけれども、重要なところがですね一番上に書かれておりまして、プロ7年目の29歳、で弾道が中弾道と。ここから分かることはですね、2019年7年目の年で出ているということであれば、プロスピエースもまあ7年目の年の秋山選手が出るんじゃないのかなと。そのですね7年目の年ね、こちら成績見ていくんですけれども、2017、29歳、打率が3割2分2厘、本塁打が25本、打点が89、まあ、こちらの成績が反映されているのが2018年シリーズ1なんですけれども、こちらのですねステータスでワールドスターがまあ登場するんじゃないのかなと。まあ、弾道はですね19年中弾道だったんですけれども、プロスピエースでは高弾道、まあ多分高弾道かな、85、78、75で、センターが元から A、 全て積極度、捕球70、75、85、めちゃめちゃ強い。特能がですね、片道選球眼、楽天キラーとね、まあ、ちょっと特能だけ見ると、まあ、厳しいんですけれども、まあ、もう一個ね、この2018年はシリーズ2がありまして、こちらのね、特能、シリーズ2のね、まあ、特能を見ていくんですけども、めちゃめちゃ強いんですよ。シリーズ1と違って、超アベレージ、片道選球眼、まあ、ミートね、爆上げしてくれるね、特殊能力が3個あるんで、秋山選手のワールドスター、シリーズ1の特能で来るのか、シリーズ2の特能で来るのか、これがどっちなのかと、まあ、これがね、一つ例がありまして、こちらに2017年の大谷さんでして、弾道を見てください。パワーヒッターで、成績見ていきますと、2016年打率が3割2分2厘、本塁打が22本。これね、覚えておいてください。
今年のですね第2弾できたね大谷さんなんですけども、打率が3割2分2厘、本塁打が22本、まあ成績ね2017年と同じ、その時は弾道パワーヒッターなんですけども、なんと弾道がアーチストに変わっております。まあこれでね何が言いたいのか、ワールドスターになればですね能力がまあちょっとね改変されることがあると。ここからですね何が言いたいのか、ワールドスターの選手はですねまあちょっとね改変されることもあるので、まあ能力はですねシリーズ2の秋山さん、阿部比固め打ち選球眼、そして表のステータスはですね、シリーズ2はですね、パワーが78、シリーズ1がパワー78になっている。78のシリーズ1とシリーズ2の特能をね、合わせた秋山さんが、まあ、ワールドスターでは登場するんじゃないのかなというのを予想しております。秋山選手に関しての情報は終わりまして、こちら見てください。なんとですね、山口選手、横浜ではなく、巨人枠としてワールドスターが来ることが判明しました。プロスピ2019年 PS4 版ではあるんですけども、まあ、こちらでね、まあ、巨人が出ているので、まあ、プロスピエースでも巨人枠で出るんじゃないのかなと。じゃあ、いつのね、山口選手が出るのか、これがですね、2019年シリーズに、まあ、シーズン途中のね、成績も反映された、こちらが出るんじゃないのかなと。82、66、82、9位スタミナの同値。いや、めちゃめちゃ欲しいよね。球種が多いから変幻自在4位でも使えますし、球威型球 A スタミナ A のコンボも出せます。特能が奪三振、キレ、タイピンチ、リアルタイム対戦ね、フォークとワンシーム、菅野さんみたいなのあるんですけれども、まあ、使ってる人はほぼほぼ見たことはない。まあ、リーグオーダーではガンガン入ってくるんで、まあ、ぜひとも欲しい選手になっております。これにてね、ワールドスターに関しての情報は終わるんですけれども、山口選手は巨人枠で来ます。まあ、純正巨人の方は絶対必須級になってくると。はい、ということでテロップでかなり補足されておりまして、まあ、ここからね、明日イベ予想をやっていこうかなと思います。アニバーサリー第2弾は確定。じゃあ一体何が来るのか。こちらです。2019年10月のデータになっております。まあ、重要なのが10月15日と10月24日。去年のね、10月15日はですね、第1弾でランキングイベント。そして第2弾はドリームキャラバンで、プラス無料10連が来ておりました。今年はですね、まあ、去年のね、逆バージョンになってるんじゃないのかな。ドリームキャラバンと無料10連がね、まあ、今年先に来ているので、まあ、第2弾では、まあ、ランキングイベントになるんじゃないのかなと。まず一つ目の予想がランイベ。じゃあ一体どんなね、ランキングイベントが来るのか。これがですね、ランキングイベントの過去データになるんですけれども、ちょっと見ていきましょう。9月からネットスタジアム、そして10月ね、去年必勝アリーナアニバーサリーが来ておりました。11月はですね、ターニングポイントで OB 第1弾、パーセンテージがあります。そして11月ですね、2回来ておりまして、バッティングトラベラーで OB 第2弾。12月に突入、12月はですね、プロスピ応援団、まあ、月末にはね、福袋もあります。1月に突入、1月は必勝アリーナ。2月なんですけれども、2月はなしになります。ベスト9タイトルホルダーがあるので、まあ、ランキングイベントはありませんでした。3月になりまして OB の最終弾からネットスタジアムで第5弾が来ておりました。まあ、この後ね、グランドオープンと。4月、ターニングポイント。これはですね、TS タイムスリップの初登場かな。TS 第1弾。5月になりまして、バッティングトラベラー。6月、プロスピ応援団第3弾になります。TS。7月になりまして、この時来たイベントが必勝アリーナ。8月、ネットスタジアム。そして、9月ね、最近来たんですけれども、ターニングポイントで外国人 OB と。ランキングイベントね、まあ、9月から見てもらったんですけれども、もうこの中から来ると。そしてですね、プラスね、ここからワン情報なんですけど、アニバーサリープレイヤーはですね、まずね、パーセンテージがないランキングイベントになります。パーセンテージがあるイベントはですね、1弾、3弾、5弾で、まあ、来ることがありますし、第2弾はパーセンテージがない。その代わり、自チーム確定があると。それがですね、パーセンテージがないイベント、2個しかありません。まず1つ目がバッティングトラベラー、そして必勝アリーナと。あともう1つね、考えられることがありまして、新イベントがね、最近ランキングのね、来ていないということで、まあ、ここにプラスアルファ、ランキングの新イベントと。このですね、3つからね、まあ、来ると予想しているんですけども、一体何が来るのか。そしてもう1つですね、決定打的なね、情報がありまして、17年、18年、19年、毎回です、アニバーサリー第1弾ランキング来てるんですけれども、17年、第1弾必勝アリーナ、18年第1弾必勝アリーナ、19年第1弾必勝アリーナと。この情報から見るには、まあ、2020年もですね、必勝アリーナというね、まあ、ランキングイベントがアニバーサリーで来るんじゃないのかなと。まあ、さっきのね、イベ一覧を見てもらった通り、7月に必勝アリーナ、3ヶ月前、4ヶ月前にね、まあ、開催されるということで、まあ、次回来るんじゃないのかなと。それよりですね、古い、まあ、バッティングトラベラーがあるんですけれども、まあ、さっき言った、まあ、17、18、19が必勝アリーナということで、まあ、明日のイベは必勝アリーナが来るんじゃないのかなと。
はい、ということで明日ですね、またね動画出すと思うので、多分50連かな、50連引いてから、まあ、ランキングイベントを走って累計を獲得、まあ、累計を引いてから、まあ、60連をね引くという形になるんじゃないのかなと。またですね明日ね、それに関して詳しい情報も出すので、ぜひともチェックしてもらえればなということで、今回は以上。